こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。主席大臣とアルナチャル州首相は中国の2大ダム計画に警鐘を鳴らしました。中央チベット政権は第76回インド共和国記念日を祝いました。戸祭定官副議長はフリードリヒ・ノーマン自由財団パートナーズ会議に出席しました。チベット亡命議会代表団はスカンジナビア諸国での欧州チベット人権擁護活動を終了しました。ヨーロッパではチベット議員友好連盟が発足しました。チベット事務所と IPK メディアが中国とチベットの対話を促進し、ダライラマ法の新書を紹介しました。インド北東部のチベット人コミュニティへの2度目の公式訪問と視察を続けるペンバツリン主席大臣は、ディマプールでチベット人と面会した後、アルナチャルプラディッシュ州の首都イタナガラを訪れました。1月24日、ペンバツリン主席大臣とアルナチャルプラディッシュ州のシュリペマカンド首相は、中国によるバマプタラ川の偉大ダム計画がもたらすリスクを取り上げた環境と安全保障セミナーを開催し、政府関係者、部族代表、チベット支援団体が出席し、地域の安全保障におけるチベットの役割を強調しました。主席大臣はチベットの生態学的重要性、インドとチベットの歴史的関係、そして中央チベット政権の中道アプローチの意義を強調しました。カンド首相はチベットの占領がアルナチャルの環境と安全保障に与える影響を指摘し、チベット難民への理解を深めるよう求めました。Over 50 million years ago, and the human habitation on Tibet is about 30,000 years ago. So we can understand that the whole area is seismic zone, very prone to earthquake. That is why we recently witnessed earthquake in Tingri of 6.8 on the Richter scale. But some say that it's 7.1%, but if it is more than 7%, then the government will have to address it accordingly. That is why they kept it below 7 on the Richter scale. So you can see, even at that time, I said that this is nature's warning call to the Chinese government for them to take all environmental impacts into consideration before they take up any mega projects in Tibet, including the one that they announced in December on the Tsangpo River in Metok.イタナガでの活動を終えた後、ペンバシン主席大臣はミョンチュンベリチベット人居住区に到着し、第76回共和国記念日の式典に主賓として出席するとともに、新しく建設された6つのコミュニティホールの落成式を執り行いました。学生への講演ではチベット方言の重要性を訴え、衰退しつつあるペマコ方言の保存を呼びかけました。また、公開演説ではイタナガで開催された環境と安全保障セミナーの成功を伝え、地元との強固な関係を維持する重要性を述べました。ペンバシン主席大臣は、テーズでのアルナチャプラディッシュ州訪問の最後に、中国が計画するブラマプタラ川の偉大ダムについて、深刻な生態学的また戦略的リスクを指摘し、強く警告しました。訪問中、大臣は第16回内閣のプロジェクトを視察し、現地の関係者と面会し、インド政府の支援に対する感謝の意を表明しました。また、チベット人に対しては、地域社会との関係を強化し、文化的、政治的アイデンティティを維持するよう呼びかけました。環境と安全保障セミナーを中心に展開された今回のアルナチャル訪問は大きな成功と見られています。1月26日、中央チベット政権はカンジェンキションでインドの第76回共和国記念日を祝い、1950年のインド憲法制定を記念しました。国旗掲揚に続き、タラムルマ・チャンラ大臣がメディア前に、インド政府と国民に心からの祝意を表しました。また、共和国記念日がインドの民主主義の基盤であり、正義、自由、平等の象徴であることを強調しました。同日、ブリュッセルでは在ベルギー・ルセンブルク EU インド大使館主催のインド第76回共和国記念日リセプションに、リンチンゲンガン代表と EU 人権擁護担当官のテンジン・プンソク氏が出席しました。また、ドイツでは1月24日、ティネチュギ代表がドイツのインド領事館でサンジャイ・ジャスワル領事と会談し、大使によるチベット人のビザ問題への支援に感謝し、インド政府への感謝の意を伝えました。
1月23日、ドマツリデカン副議長はデリーで開催された FNF で知られるフリドリヒ・ノーマン財団のパートナーズミーティングに出席し、FNF と中央チベット政権の長年にわたる協力関係を強調しました。副議長は FNF の支援によるチベット議会政策研究センターの設立、チベット民主主義の強化における同センターの役割、統治と自治に関する同センターの主な出版物について語りました。また FNF が30年以上にわたり中央チベット政権を支援してきたことに感謝の意を表し、特に環境や気候変動に関する会議での協力を今後も継続するよう要請しました。さらに副議長はドイツへの視察ツアーにも参加し、議会の機能を学ぶとともにチベット問題への認識を高める活動を行いました。この会議では FNF 南アジアディレクターの交代が発表され、カルステン・クライネ博士がドイツへ移動し、後任にモリッツ・クライネ氏が就任することが決定しました。게시물함 타진시 라겔이 남겨도가시 군주연배시で構成されるチベット亡命国会議員団は1月23日から29日までデンマーク、スウェーデン、ノルウェーを含むスカンジナビア諸国で主な政治家やチベット支援者と交流し、ヨーロッパにおけるチベット人権擁護ツアーを成功裏に終えました。代表団はデンマークでの人権擁護活動を開始しました。デンマーク議会でサーシャ・ファクセ議員と会談し、チベットにおける中国の人権侵害、チベットの子どもたちに対する同化の強制、そして環境問題について話し合いました。ファクセ議員はチベットへの支援を再確認し、ダレイラマ法の民主主義におけるリーダーシップを称賛しました。代表団はデンマーク政党民主主義研究所及びヨーロッパ青年国際機構とも交流し、協力の可能性を探りました。また、民主主義同盟のリーダーたちとも面会し、実行委員長のジョナス・ハレロ・フレスナー氏をはじめ、チベットの民主主義と世界的な人権擁護活動について議論しました。さらに、コーペンハーゲンのグリーンランドハウスを訪れ、共通の課題について話し合いました。また、スウェーデンのストークホームでの石信仏教センターでの集会に出席し、文化と民主主義の保護におけるチベット人ディアスポラの役割を強調しました。スウェーデン議会チベット支援グループの議長であるマグレッタ・セダフェルト議員とも会談し、チベットの悪化する状況について最新情報を提供しました。ノルウェーではノルウェー議会を訪問しました。その後、チベットに関する会議が行われ、議員たちはチベットの状況について議論し、チベット問題への国際的な支援を強化するよう呼びかけました。代表団はノルウェーチベット委員会とグランドホテルで会談し、人権擁護活動について話し合いました。その後、ノーベル平和センターを見学し、関係者と会議を行いました。今週木曜日、欧州議会は欧州議会議員のダニウス・ザリマス教授が主導し、主要政治団体の20名以上の欧州議会議員が支援する欧州議会チベット友好グループを正式に発表しました。ブリュッセルで開催されたこのイベントは、チベットの権利と文化保護の擁護を強化することを目的としています。ザリマス教授はチベットの苦境について認識を高めることへのグループの取り組みを強調しました。チベット事務所ブリュッセルのリンジェンゲン官代表は悪化するチベット国内の状況とダレイラマホールの90歳の誕生日に向けた中央チベット政権の慈悲の年について、また東京で開催される第9回世界チベット議員会議について強調しました。欧州議会議員たちはチベット問題を欧州議会の議題に残し続けることに尽力すると表明しました。イベントの最後にはチベットの伝統的なスカーフが贈られ、チベットの大義に対する共通の決意を強めました。今週月曜日、チベット亡命議会の進行中のプログラムの一環として、ヨーロッパの亡命議会議員であるトゥプテンキャツ氏がイタリア・ミラノへの公式訪問を成功裏に終えました。トゥプテンキャツ氏はゲベリン・ダルマセンターでダレイラマ法の展望、チベット民主主義の発展、中道政策などをテーマに講演を行いました。チベット事務所ワシントン DC と IPK メディアは中国とチベットの対話を促進するための新年の集まりを開催し、南ギョチュル代表 IPK メディアのワン・リュチ監督、中国の民主主義活動家であるガオボシェン氏、ウー・チャオヤン氏、リュウ・シェンシュン氏、そして中国の学生や政策研究者が参加しました。チョルプ代表はチベット事務所が中国への働きかけに力を入れていることを強調し、ダレイラマ法の新しい著書 Voice for the Voiceless 声なき者のためにが近々出版されることを発表しました。
この本はダレイラマ法と中国との70年にわたる関係を記録したものであり、スルティムギャズ中国連絡官はこうした活動の進化について語り、中国の読者との対話を広げることの重要性を述べました。民主主義活動家たちはダレイラマ法の指導力を称賛するとともに、中国政府が法の提案に応じようとしない姿勢を批判しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。